お疲れ様です。お疲れ様です。何やってるんですか？見てください、ロールスロイス帰ってきました。ここがちょっとぶつけちゃってかなりへこんでましたけど、ね、完璧に修復されております。さすがですね。アーマー東京ではつけてしまって保険で車を直す時に保険対応ということで修復も行ってますので、はい、これプロテクションフィルム貼ってあるんですけど、完全に修復してプロテクションフィルムも貼り直して全てアーマー東京でできますのでよろしくお願いします。お待ちしております。ありがとうございます。